ラーメン食いに行って、大森から秋葉に行けばいいんだけど、15回乗り換えて。これか。そうか、そうか。景品と景品中国線で行けばいいのか。俺は秋葉に行って買い物して帰ります。ではまた行って。来年の夏に。次は終点新木場新荷物を取って、また新幹線の人が帰ってくるわけです。JR 京葉線と東野線、東京メトロ有楽町線はだって31までトイレ使えてさ、お前のことなんか言ってさ、時間前にことしたくないもん。反省会したか。しんちゃん怒ってたもん。また2日の日に切れないか。疲れるのか。だって31まで普通に仕事31日バイトしてたもん。帰ってちょっと入れておくが、明日7時半、8時半5時だから。今日も東京臨海高速鉄道臨海線ご利用くださいまして、次の日も8時半5時で1年終わって、出口は右側です。次の最初に横島のお忘れ物を買い寄せています。仕事を洗車してもらうっていうバカな考えを起こす人が多いから。